台の R34GTR2 勝負を挑む実力挑戦バトル。ナイエボの良さに見せられた水戸納豆レーシングの2人か、チューンド GTR 使いのターザン山田か、勝つのはどっちだ。エボ6と 34GTR の対決、モンキーよりでは HKS 関西のエボ6で参戦。チョコアキラはクスコエボ6を操る。そしてターザン山田は速さでは超手強いマインズ R34GTR をチョイス。 R33 ではつくば最速のラップタイムをマークしたマインズが N1 仕様の R34 をベースに速攻チューンしたマシンだ。標準の18インチを履いてチャレンジだ。相手にとって不足なし。走りの心は一つ、ここでランサー GTR を相手にしてどこまで、勝負を挑めるかっていうよりもこの車の組成の良さっていうのを発揮してみたいと思います。GTR なんかには負けねえよ。これはもう世界最強のマシンだから、ミトナットの意地にかけても勝つでいい。ターザン山田のね、いつものかっこいい、走りをね、存分ランサーに見せつけたいと思います。イエー。レースは筑波サーキットを2周して行われる。一斉にスタート。34GTR が出遅れた。実はテスト続きの GTR はクラッチが心配だったのだ。悪くないよな、シェイクダウンだよこれ。次のコーナーの立ち上がりで山田の GTR がアキラのクスコエボ6に襲いかかる。早いな。山田の GTR がオルドの関西エボ6を追い詰める。34はやっぱ速いよな。メインストレートで山田の GTR がオルドの関西 M6 を一気にパース。 GTR 全然負けてないよ、加速も。見てください、ちょっと離れるかな。やっぱね、レフがない分きついな。接戦の結果、マインズ 34GTR の勝利。やっぱ勝ったのは GTR だね。